こっち来てください。好きな人を取ってください。2on 2のチームを送ります。はい、じゃあギルさん OK、 アベビンさんとチームでーす。次誰にしようかな。じゃあいろはさん、いろはさん好きな人を取ってください。いろはさん、ムーさんです。次は女中だと破天荒さん行きましょう。破天荒さん、さあ誰を指名する？相方、まあ、丸ついしている人は明らか強いかなという感じがしますね。鈴木さん、はい、しんくん、じゃあやってるので飛ばします。福山さん指名してください。相方、誰とってもいいですよ。テイさん、はい、ジン君こちらに来てください。相方指名してください。空いてる人、なんでみんな近藤さんとか通らないの？でしょ？配信近藤に決まりました。次誰だろう。チカさんか、コテくんか、どっちがいいかな。じゃあチカさん行きましょう。ツーオンツー、相方を指名してください。まあ強い方から取った方がいいって、マジで。ガイル強い、これ強い。2オン2です。相方を示してください。マキリ、エクスパー、中島、バイパー、アゼ、ハルキング、グリグラ、コテ、ムナーリ、2回転です。
次誰だろうな、マーカスかな、ハルキングかマーカスだな。マキリ、マキリ、あ、話してる、11チームです。次はハルキング。はい、相方を指名してください。残ってる人たち。エクスパー中島、ハルキング、グリグラムナーリ。あぜか。中島。アゼグリグラです。余りものです。誰にも指名されなかったそれです。はい、じゃあまあメインキャラでいいっすよね、みんな。ギルさんってキャラなんや。リュウ、オッケー。よし、じゃあ11人チームトーナメントを今から作ります。ダブルイリミにします。ではまずチームを発表いたします。ギル、アベビン、イロハ、ム、破天荒、鈴木、4チーム目福山、テ、5チーム目ハイジン、近藤、6チーム目、チカ、ペコ、7チーム目が、コテ、2回転、8チーム目、マキリ、バイパー、9チーム目が、ハルキング、中島、10チーム目が、エクスパームナーリ、11チーム目が、アゼ、グリグラとなりました。どこが勝つかな？ちょっとわかんないですね、これ。はい、皆さんこんばんは、阿部斌です。ちょっとね、ニカさんが今トーナメント表を作成しているので、お口汚しに、お耳汚しですね。で、今のところ、先ほどこう読み上げたチーム全部で11チームなんですけど、今金子さんが一人で来たっていうんで、一人チームかなみたいな感じでニカさんが話してました。なんか全体的に見ますと、こう2人チームずつなんですけど、まあ、バランスがいいのか悪いのかはさておき、その1人がブワーンと勝ったり、そうですね、
ちょっと面白い展開期待したいです。まあ強キャラとかですね、相性とか、今回僕も含めてホンダは多いですね。あと今来ました金子さん含めてガエルも多いので、そうですね、バイパーさんとかニカさんとか活躍しそうですね。あとはムーさんね、テさんもいます。ダルシムとのガエル対決とか、この当たり方次第でガラッと一気に、お、じゃチーム組んじゃいましょうか、コマさん。じゃあ12チーム目、先ほど1人チームと申し上げましたけど、金子さんと今コマさんが来たので、ちょうどやりやすい感じでしょうかね。じゃあアゼグリグラチーム解消で4人でシャッフルしましょう。金子くん、金子、アゼ、グリグラ、あと誰だ、コマ、この4人でグッパーしてください。ここ集まってグーパーお願いします。コマさんいる、まずはこれでちょっとやめてもらっていいですか、じゃんけん発動なんで。あ、ちょっと、あ、でもよかったら、参加しない？いやいや大丈夫です、お願いします。いやいや、来て来て来て、今日楽な大会なんで面白いんで、よかったらどうぞこっち来てください。じゃんけんしたらもう一回できます。他に来たりしない？大丈夫？呼び込みました、4人じゃんけん、はい、4人でグッパー、はい、グッパーここでお願いしますね。でグーグー対パパで組みますんで、はい、グッパージャス、グッパージャス、じゃあこの2人ですね、はい、お、アゼグリグラ復活。これ2人チームずつで全部でこう12チームになってるんですけど、楽しそうな大会になります。よろしくお願いします。いいね、アゼ君、お、これ今日はカメラがありますね、手前赤い帽子、カメラありますよ、ハイジン君。それではチーム全部できましたので、いいですか、締め切りますよ。はい、締め切ります。全出席、シャッフル、シャッフルしてます。今日12チームになりましたね。はい、お、はい、できました、ゼロ回戦がありますので、はい、はい、いやちょっと、ね、今締め切ったところちょっとダメ、いやこれね、作り直せないんだ、作り直せないんですわ、すんません、締め切りますと言ったんで締め切ります。結構いますよ、徐々に増えてきます。では、上が 1P 側、下が 2P 側でいつも通りやっていきますので、はい、ビンさん座ってくださいよ。じゃあ最初の試合、 1P 側、はい、ハイジン近藤 VS コマ、金子、スーピーガーです。早速コマさん出番ですね。皆さんどうでしょうか、このトーナメント、ワンピー側そっち、あ、上がワンピー下がツーピー、最初の試合ワンピーが次の試合です。うん、ワンピー向こうやるよー、コマ、金子、ツーピーがいてください。で先方高校は別にもう申告しないで座っちゃっていいです。はい、始めていきましょう。あ、もう申告しないで座っちゃっていいっす、めんどくさい。
次の試合、中島ハルキング1P 側、エクスパムナリ 2P 側です。さあ、ハイジンとコンドチーム VS コマ、カネコチーム、はい、これはハイジン君東大戦によく当たってますが、全然勝ってないです。ちょっとね、あとエスタと違うんで、違いますね、こううまく見せてほしいですね。さあ、ちょっと届かなかったけど、内定が強い。さあ、これは強いよ。ゲーム、はい、さあ、あれはダメですよ。グッドゲーム。ここの対空は難しい。最後のカラジャンプール、はい、ボールですよね。で、エクソンだと、はい、あそこは大一丁がベストになりますが、エスコンダの場合、まあ、中盤、後盤ハリケとか入っちゃって、それすげー減るんですよね。減りますね。これが強い。さあ、そこから勝利、レベルでまたやります。うまく、タイク、タイク、今が正解ですね。おお、いや、小ガッツではないですよ。小ガッツではないです。さっきだよ、コラさん。うわっと、コパ吸い込む。もう一丁マジ減ってる。ダイソンより。さあ、これはこれはね、何にもできなかった。負け続ける。いや、ハイジン君ね、よく話してるんですけど、そう、大会とかでまだ東大戦とかで勝てないねみたいな。まだまだ、相手のネタを理解するというところはやっぱりね。まあ、Xゲーマーさん、こんばんは。どうも、こんばんは。今日はですね、組み方は、僕が指名した人から強い人を指名して組んでもらいました。ということで、ハイジン君が近藤バルドを指名、はい、で、コマさんのところは、ジャッケンで決めました、最後でしたから。これは対応が難しいか。いやー、今日やってるだけだぞ。さあ、今のはね、エクスゲームはすごくない。ポイント引いただけで、はい、当たるんだぜ、はい、しかもね、はい、全然日本語と縁のない地域ですから、モロッコ人ですから、この人アラビア語ですよ、あそこ。YouTube とかにもこうすぐ開けますよね。そう、そう、ここのところにもね、よくそのメッセージが来るんですよ、はい、あーあれはちょっと引っかかっちゃうんだな。さあ、金子隊長決まれるか。対象対決。あー、今日3つのライブやってるって。あー、確かに関西もやってて、あとリオンですね。リオンはフランスの、ですよね、結構大きな大会なんじゃないかな。そうか、誰か行かれてるんじゃないですか。ポイントが行ってないんじゃない。ポイントが行くのは10月って言ってた。あー、そうこうしてる間に初に追い詰められると、この組み合わせ、はい、伊藤プロ対マオバルドを見た感じ、はい、理想64バルぐらいになってます。64バルぐらい慣れてますよね、10ぐらいは。マオバルドが、はい、まあ、楽しいチクチクタイム終わって、いいですね、2人が点は不可能。いいゲームになってきましたね。これはベストゲームですね。はい、近藤バルドグは関東ではもう余裕のバルドグなので、あのね、ブランカ戦とかね、強ブランカに対して、なんか苦手なところあるんですよね。あの、住んでいる地域的にやってる人やってない人、こう首都攻略とかも。できなかった。世界では相当攻略させてるんですけど、バルドグとかね、リュウとかザンギ、本当にうまいですね。ザンギ
きの今の手前落ちみたいな表は返せないですよね。ワイルはないですね。あ、これはありそう。うまい。さあうまいよ。だあ、さよならだ。下からだ。これは危ない。ナイスパワー。打った打った。お猫かっこいい。今のやりますね。この間の東大戦ではなんか連勝してるダルチムに勝ちましたしね。これあの締め出して投げとか飛び越し投げとかバルログ結構使いますよね。あのおっと今マイク変わりまして、おお拾ったよ。さあ逆転のやりよった。真猫がいる。ハルキング、中島ハルキング、ワンピーガーです。おっとこれもあ、おー切れちゃったよ。おっとごめんね、ちょっと待ってくださいね。ちょっと始めるの待ってください。でけた。ちょっとね、あのモニターがちょっと電源落ちちゃうんで。はーい、 2P 側エクスパームナーリー、ね、エクスパームナーリー、ムナーリさん試合だよ。さあムナーリさんは奥です。こっち。はーい、エクスパー今はい、うん大丈夫ですか。ベラな、うん、治ったって。ありがとうございます。ちょっとね、音量調整をしました、申し訳ない。はい、先方は申告なしで座っちゃって結構です。次の試合 1P 側チカペコ、 2P 側マキリバイパーです。申告なしで座っていいですよ。チカさん、そのこの後、この後ペコさんまだ、じゃあ席に着いたのは皆さん見えますか。真っ暗ですけど。真っ暗です。真っ黒ですからね。真っ黒。じゃあいいですよ、座って、はい、スタートを押してください。さあこの怪しげなワンピーの、さあスタープレイヤーです。スタープレイヤー、スタープレイヤー、はい、ハルキング、ハルキング。さあ一方 2P はオレンジ色の憎いやつ、憎い、憎たらしいですね。さあ来たよ。さあれはよくわかんないんですよね、ぐるぐる。あ、今日もトーナメント表貼り忘れてたので今貼りました。トーナメント、トーナメント。そうこうしてるうちにもハルキング、ハルキングですね。ハルキング2008年流山予選ミルキーと出てました。ミルキーハルキング、はい、強そう。ミルキングでした、ね、ミルキング、はい、攻撃プレイヤーですね。うわぁ、おぉ投げ返した、珍しい、昇竜じゃなかった。さあここから冷静に、さあエクスパーもハルキングと対戦経験ないだろうし、はい、ハルキングのエクスパー戦は多分分からないだろうし。あ、そうですね、面白いですね。さあガードして、うわー、まあ、そこはダメ、そこはダメ。さあさあムナーリ一人でホンダとガイル、はい、これはちょっと楽しいですね。ムナーリさんの力量が、あんま見たことないですからね。まあ、ハルキングと対戦したことある人はあんまりいないんじゃないでしょうか。そうですね。さあこれはやってる方が強いでしょ。やってる方が強い、はい、やっていく方が強い。あとこの僕は本田有利説を唱えてますね。64本田ぐらいだと僕は思ってますね。減るんだよこれから、でこれで終わっちゃうんですよ。かっこいい、まあ、そうなんです。お願いと月にはああなりますよという、お仕置きですね。ま
大きいのはまあそれぐらいしかないので、あとは上タイガーしたい、あー打ってしまった、死なないよ。さあちょっとあとはぴょんぴょんしてればある程度そうですね、ミルキー、ベリーストロンベガ、うん、はい、一般サイズ、はい、ハイラー、ああ、もう一回ピョラされちゃいましたね。はい、さあ中島、これは両者とも両方お互いの体勢うまいと思います。うん、見ものですね。この方もあまり、はい、ニュートンから外に出ないプレイヤーですが、そうです、ね、実力は折り紙付き、この前久しぶりにこうヘイに来てたんですけど、あそうですか、大西さんと僕いたんですけど、彼は誰みたいな、その、まあ、その後にバーサス流れてきましたけど、うまいなって言ってましたよ。うまいっすよね、やってない体勢はまだだけど、もうなんかもういい動きがてんこ盛りっていう、すごいしっかりしてるんですよね、はい、同じ色の吉尾とはだいぶ違う、あいつはしっかりしてないけど強いんで、吉尾さんよくでも知ってますからね、あいつはもう知識ありますからね、ほんとに。さあ、ここら辺はかっこいい、水度が高い、やってしまった、水度が高すぎる、間に合わないか、これはドローですね、首がないけどドロー、さあ映りがないぞ、今のこんな火力がないキャラの身に、はい、タイガーショットも減らないんですよね、あれがもうちょい減ってればまた話は違ったと思う、そうですね、あとこうダウンするとかダウンしたらまずいですよね本当にまずい、隙がちょっとある代わりに、はい、ダッシュ下がったところが違って、はい、下段なので、はい、それは強いですよね、よいしょーっと、あーやってしまった、あそこがもし出てる感じだったらちょっとね、あ今のは間に合ってたんでいいんじゃないですか、いや今のはよく飛び込みましたね、これね、なんで飛び込みが通るかというと、話は簡単で、はい、下がったら低めに球を先に打たないといけないんですよ、あ、はいはいはい、そうしないとずっと打ちまけるんで、ってことは飛べるんですよね、先に打つイコール飛ばれるということ、今のこう三段は珍しいですけど、はい、僕ガエルでこう下がって飛び込むときは飛び込みダイヤーとかね、二段ですね、何回入れてからしゃがみぐるんぐるんの、あれより、はい、あの理想はジャンプ中キックがしゃがみぐらいなんで、はい、サマーが間に合うんですよ、サマーですね、まあ、中攻撃からだったらなんとか届く、強攻撃だと向こうに着いちゃう、あっていう感じなので、ありますね、さあちょっとサマーが動けるじゃない、徐々に減ってる、うわーっとオイが入った、分からなくなったぞ、今の2位で形勢逆転、あーしかし1打席2回でそのまま逆転、中島詰め寄ってくる、胸周りがさばけるか、さばってくる、厳しいぞこれは、厳しい、あーっと落ちない、ミス、あーバカー、中島さん取った、いい試合だった、粘りましたね、いやー、さあ次の試合、お互い辛いぞ、ペコさんは来た、ペコさん来ましたか、いやまだあるよ、ルーザーズトーナメントはありますので、あペコさん来たね、マキリバイパー、バイパー試合でーす、スピーカーです。SK ホンダ。今日は申告なしでもう座っちゃっていいです。
嘘でしょ。参加費どこに入れればいい。もらってない。もらってない。うん、この代わりの字はいっぱいやってください。さあ、ワンピーの、さあ、ワンピー側がティカ、はい、ペコ、そしてツーピー側がマキリバイパー。はい、マキリバイパー迷ってますね。さあ、これはペコさんがやっぱり鍵ですよね。あと相手チーム 2P はバイパーさんが、じゃあ行きましょう。一斉のソロ、はい、まあこれは苦しいけども、はい、キャラ間違えた、なんだと、何で SP 使ってるんですか。いろはさん出してあげて。あ、僕出すだけなら最速ですそこだけは先に来ました。さあ、ペコエスケンが前方で出てきたぞ、はい、そして対するはマキリ。さあ、もう画面端、投げに受け身がないと本当にすぐに画面端持ってかれます。特に剣はおーっと失敗してしまった。特に剣は、はい、ぐるぐるドーンがまず運ぶんで、うわっ、さあ、ペコさん、やっぱり S 剣の方が合ってますよ。あ、そう、東西戦、はい、台風のこの前の日のを見まして、はい、マーカスと、誰だいつものリカさんの元チームメイト、S 剣、あー、ヌルポガ、ヌルポガ君が、ヌルポガ君が圧勝したんですよ。はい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 、露骨なキャラ性ですね、これは、はい、あそこが潰せない、あそこがね、いるなぁ、X 剣だったら死なないと思うんですけどね、今の。はい、キャラコです。さあ、バイパーホーク、いやいや登場、いやいやですね、これは。S 剣の方が有利っぽくないですか。そうですね。よく、まあ、これ残ってる勝利が本当に強いですよね。あ、冷静。いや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 、これはだいぶありますよ。行くしかねえ。あの位置の猫パワーねえ、ないですよね、きっとね。ちょっと厳しい。一回こかして画面端に持っていきたいですね、フォークは。いや、でも、あれは全部ないよね。まあ、バックアップはされるとはいえ、はい、いやー、あれ、表なんですよ。うわー、欲張りすぎると。さあ、何もできず。いや、ペコさんね、やっぱりね、S 剣だわ、ほんと。次の試合、福山手対イロハムーです。福山手が 1P 側、はい、イロハムー 2P 側です。お、ムーさんは DJ ですか。あ、ダルシムですね。あ、イロハさんが DJ、 イロハさん DJ 使いになりましたから、はい、剣、はい、ダイヤステイクス2分の1スクリーン、あーね、はい、持ってかれますよね。宣告なしで座っちゃ、申告なしで座っちゃっていいです。じゃあ次の試合呼び出します。はい、1P 側が小手2回転、 2P 側がコマ金子です。はい、さあ、先に始まりました。さあ、福山、おっと、お、開幕飛び込みから投げて全力で陣地を奪っていく。はい、いろはさんはもうすっかり DJ 使い、なんか S キャラに文句を言った人がいるんでしょうか。あー、S ガイルには文句言う人いないと思います
ビューとか逆に喜びますよ、あの時で終わっちゃうみたいな。あ、これは美味しいですって、まあ、ラウンドハウスがかっこいいですけどね。そうですね、でもダラシム戦とかあのバルドグ戦が終わってるんですよダルシムマジやべえっすか、はい、ソバットが弱いんで、ソバット超使いたいですね、はい、けど何気にサマーが弱いんじゃないかなと思ってるんですよね。そうですね、サマーのタイミングもちょっと違うんですよ、ね、あのバイスクリキックが X になってついた技なので、あ、いや、お、いいですね今の確認なのか、おーなのか、おー、いいよ、ノリが悪いぞ福山。あ、これは見られてるよ、わーわーわー、黒羽さんいいですね。あ、ヨガブックまで知ってんのこの人。素晴らしいですね。マジか。どこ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 。はい。さあ、ダルシム。これは仕事ですね。はい。後ろにダルシムが。はい。あ、うまい、やばいよ。知ってるよ。スライディングキックね、結構ピュー率が高くて、はい、スライディング滑ったと思ったらなんかもうピュってるみたいな結構ありますからね、さあギリギリ当たらない場合の足があるよ。しゃがみズームは疲れは中足を入れたいところ、はい、奥ならしゃがみズームなんですよ。おお、でかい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 、おおっとっとー、おおおおこれじゃないよ、間違った間違った、いやちょっとひりついてきましたね。ドリルのしゃがみクーパンはすごい痛かったですね。さあ恥は死ぬしかねえ、何にもないですね。このキャラにも移動そばとか欲しい。このイボスとかとポケますからね、耐えるしかないですよね、よ恥は。さあ、これは形勢厳しい、テーマシム何もせず、はい、あーっと、マリアズまだまだ暑いけど、寒いぞ、寒いね、さあ、ムーダルシム、ダルシム同期争い、はい、青葉さん間に合わず、さあムーさん久しぶりに登場、はい、茶色っぽいのがテさんで灰色っぽいのがムーさん、はい、でいいですよねさあ、これはおっとっとっと、わかんないあれムーさん、ムーさんが動く前にテーダルシムが勝負をつけるか、さあ、ペースで試合が進む、投げ返った、でかい、このトップ、全然痛くない、おーっと、わからない、このキャラ、さあ、終わった、うわっ、掴んで今、投げてもよかったじゃないかな、島根、ドリルが刺さり渡ってます、すごい、11番手、福山チームが勝利。次、僕、試合なんで行ってきます。さあ、今からですね、1P に固定サガット2回転、バイソンですね。で、先ほど1回戦勝ち抜いた駒さん、金子です。ここですね。さあ、福山さん、こんばんは。どうも、阿部さん、よろしくお願いします。
今日は絶好調ですか。いやもうあの剣の方が剣の方がコテさんとはいコマさん、はい、あ、大丈夫か。さあまずははいこれはね福山さんも難しいでしょ。エクソーナーは違うんですよね。いやそうですね、あの、はい、飛び込みのジャンプの大キックなんですよ、はい、S ホンダが、はい、うまいな。れこれ DJ の飛び台系みたいにこう、はいはい、痛みとか長いっていうか、はい、当たりが大きいんで、はい、おっとバッチリ決めたホンダだと、はい。さっきね、僕、はい、あの小手下がってやってくださいって言ってやったんですけど、それ生きてるんじゃないですか。はい、それが生きてるんじゃないですか。そうですね、勝てなかった、後でまたやってくださいって言ったけど、さあ、これは、これはちょっと違うからね、でもそうですね、X なんかができると行かれるかもしれないね、はい、さあ、徐々にコマさん近づいてきてるぞ。決めると強いですよ。ここはどう？うまい。ここはスパコ。あ、出なかった？今貸し切ったぞ。さあふわふわで。コマホンだ。やっとスパコン。これコマさん負けでもいいんじゃないか。反省だよ。これでもし猫でくん負けたら。流れが変わるとあるぞ。だけ当たって。ピオリーだぞ。あ、続けない。これきついよ。中野も打ったか。あ、ちょっと遠いな。じゃあいいよ、OK、ここが出る。じゃあこの後は下がって下がって、はい、どすけ張って7-5だぞ。おっと、2だ来た。怖いよ、怖いよ。コマホンダが自分のしてるよ。しかし、小手下がったに上が辻やぞ。最後、飛びか続きか、タイガーか。スマホもあるぞ。タイムオーバーではないはず。行って、ああごまかした感じだった。ごまかしてしまったか、コテイ君。投げだったか、うん、これ勝ったとで2回転さんのバイソンにコマさんがちょっといけるんじゃないですか。あ、そうですね、これ小学生レベルだとバイソンもやることはほぼないみたいなとこあるんですけど、今度は松さんじゃ、あのコテニューサガと出てますけど、コテ君は結構 ね、とバイソン近い、バイソンじゃないです、あのさっきのサガと近い増えるといいことですね。おっと、これが投げて出てしまったよ。勝ち取りがする、よかった。引っ込むコマホンダ2人、来たか、あ、ごめんだこれだ、またこれです。コマさんまたごまかしてる。皆さん画面越しの皆さんもコマホンダリーチ、コマさんを応援しようではないか。2人抜いちゃう感じか、これ一歩立てて、はい、しかしミカさんも冷静だ。それは通じないぞ。グラウンド削って、さあアンパー、うわー、こんな強いな。今度はミカさん持ってた。この流れ大事にしたいぞ、コマホンダ。おお、シャガリチューキックか。さあ、待つかみか。待つ、切れんのか、これ。あ、しかし、ジャム当てたところで、寒いけど、中盤当てた感じだからね。さあ、見たけど、さあ、リードはここでミカさんになって、はい、ちょっと嬉しいな。さあ、これ来たよ。来た気がする。投げて、さあ、これはもっと持っていってほしい。ミカさん、投げ返した。決めたいぞ、大金星になるぞ。さあ、やばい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 。しかし、2回転が黄金に輝き出した。やばくなってきた。今日はこれ、ジョーピョピョ、あらー、イカさん勝利。いい試合だったな。惜しかったっすね。そうですね、コマニュー正月って書いてあるんで、コマニュー正月、あ、笑ってますね、嬉しそうですね、ね、正月さんの動画とか見て研究したらやばいことになります。さあ、いきなりアッパーやることないですね、あれにはね。バイソン、はい、バイソンガイルだと、はい、だから、ダイヤ的にはいかがなのかな。なんか
なんて言うんでしょう、ムテキングクラスだと、もうほぼこぶっちゃう感じになっちゃうんですけど、はいはい、ガイルはまず対応が難しいですね。そうね、まあ、あとこう一発ソニックでも技の光でもミスったらクレイジーどっからでも入っちゃうんで、しかしカネコのソニックが超入るぞ。カネコさあうまい。リカさんはなんか昔からこうガイル戦、はい、まずこうためてからみたいな感じ。あ、もうここらさんなんて言うんでしょう、はい、スパコンをまずためる感じですね、はい、そうですね、体力奪われてももうだ、じゃあリカさん、これあるぞ。これは間に合わなかった。よくしのいだ。3秒冷静だったと考える、はい、綺麗に、はい、ガイルがガイルはでしょう、バイソン側をそうですね、処理るといいますか、さばく感じですね。さばくと、もうよっから暴力がいいから、でもこれなんです基本こんな感じですよ。熱く得なんで、ね。さあ、匂いが入って。見せてくれないよ。ちょっと細かいとこでこうガイルは対応が難しいけど。うまいぞ。さあ、うまいよ。しのいでる、なんとかしのいでるぞ。もう怖いぞ。見てるのか。イカさん見てるぞ。本当暴力です。おお、ガイルキック。さあ、これはやばいよ。うわあ。ほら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 、こういうことです。ゴールドセイント2回転。はい、いやー、ということで次は僕かな、はい、はい、ね、ここでシードのギルさんのリュウと僕のホンダが 1P で、そう、一方さっき勝ち上がったチカさんとじゃなくて、あ、あ、ごめんなさいね、ヒロだ、ごめんなさいね、最後まで残った2人がいましたね、じゃあ、アゼさんハルちゃん、中島さんとハルちゃんバーサス、はい、アゼさん、グリグラさんチームと、はい、失礼しました。これはどうなのかな、なんかハルキングさん、ハルキングさん出番です、お願いします。さあ、これはガイル、ホンダ対、そうですね、ガイル、ガイル、フェロン、フェロン、そうですね、ガイル、フェロンチームがやや有利なような当たり方ですけどね、はい、そうですね、戦法すごく大事ですね、先方を読み勝って勝ちやったら、はい、まあ、ミスるとまあ負けまであるぐらいな感じですね、問題いますもんね。あとはこう、はい、ガイルが両方いるのでどっちでもいけちゃう、そうですね、だとガイル力も大事ですね、同キャラになる可能性もありますからね、はい、さあ決まってみたでしょ、 1P が決まって 2P も決まったぞ、おーっと、さあ行きましょう、アゼさん対ハルキングさん、まあ、映ってるのはアゼくんですね、まあ、はい、そうですね、グリグラさん温存 で、 です、ね、はい、さあ、これはですね、アゼさん的な読みがある感じですよ、仕事をしたいけど、これはハルちゃんが持っていくと壊す力ある本だぞ、さあ、くってさあ、くよらないのに、うまい、とにかく早いな、ハルちゃんはね、はい、こう、まあ、みんな言うようにこう容姿はストロングな感じなんですけど、はい、いや、細かいところはすごく出るよ、ね、本当にご丁寧で来たぞ、さあ、投げてこの後は、うわー、熱いガイル投げ返し見事、うまかったな、あれガイルはもうね、どこで暴れるか、何で暴れるかっていうのが、そうだね、それ見てから、思うぞ、さあ、ソニックが遅いからですね、あれは、いい船が上がったな、おー、さあ、画面走られるぞ、ストリック打って、ストリック打って、ストリック打って、完全対応か、対応してるよ、さあ100で来るぞ、さあ、ルキングさん苦しい、これハルちゃんはストリック止める、おー、うまそう、めくりだな、でもアゼガイル最後まで見てた、いや、惜しかったけどアゼくんがさばいた、冷静でしたね、はい、さあ、ここで同キャラ戦ね、来てしまいましたね、
これ中島さんひっくり返せば全然ありますよ。はい、さあ上さん、これ同キャラ戦はどうなんですか。同キャラ戦、そうですね、なんて言ったらいいんでしょうかね、はい、まあ僕はアゼ君は回転が遅い方だと思うんで、はい、まあ基本に忠実なソニックが速い人、まあ、よく言われるね、あとこう我慢強い、はい、やっぱりね、0秒0秒で終わっちゃう対戦でもあるんで、辛抱、ね、強く、あとはいいライバンだった、いい場合ですね、はい、さあでもやはりドット勝負なんか、わかんない、おお、ハゼが入る、ハゼが来た、差が中、潰したんですかね、そうですね、キックよりね、はい、あの位置はね、はい、飛び込み中盤誰か強いんですよ、はい、なるほど、もうちょっとどうすごい下手ぞ、どうこれでね、やっぱ一本取られてるから、はい、中島さんが攻撃力も防御力もパワーアップしてますから、ね、同じ役としたら勝ちますよ、このままね、順調にしちゃうとこれ守りきる感じだな、あんた大パンさんだぞ、まだあそこ対応できてないと思うんですけど、あてさん、いい向いたい、しゃがみくるんくるんだい足がよく使えるんですけど、さあしかし中島さんから中島さん、いいとこね、リーくて、まだ30秒ある、おー、アゼチュウが殿下の宝刀、アゼチュウ、さあ、無傷で勝ちましたね、さあ、私行ってまいります、ギルさん、アベビンチームとチカ、ペコ、さあ、次がギルさんとアベビンさんチーム対チカさんとペコさんのチーム、さあこうなと、さあマイクに鈴木ザンギが来てくれましたね今日はさあ、まあ、無理やり持たせましょう、たまには鈴木さん、ああ自己紹介を今言ってたんですよ、小物道で負けたよかましいわ何なんすか、鈴木さんが次俺が行く予定なので、あ、ちょっと見てください、画面見てくださいさあ、ワンピー、ツーピー出それましたよ、1P 側が、ギルさん、そして 2P 側がチカさんのホンダ、さあ、リュウホンダからスタートしましょう、ここは、まずはギルさんがハトキン打つ、あ、鈴木さん、ちょっと泣きそうみたいな、いい勝利だぞ、ハード打って、ハード打って、さあ、城島に来るぞ、またかまっ、チカホンダ来たか、対空が出てないですね、この色は、あ、鈴木さんが逃げてきましたねさあ、ほどハドを手、ハドを手、このギルさん、ハドを出てきたぞ、いい中盤だな、近づかせたらダメだぞ、ハドを手、福山さん、これはあの一体どうすればいいんですかね、どうすればいいですかね、これはね、単調になったらダメなんですよ波動打て、ドル、上手裏切り飛び、しかし、大一郎からの寄ったぞまるで福山さんを見てるようだ、地下本だ、力強いさあ、鈴木さん、どうなんで、なんで逃げてるんですか、難しいんですかね、やっぱり、リーホンダあの、リーガオ2のは、ね、対応を全部しなきゃいけないですから、対応ちゃんとしなきゃいけないからねさあ、いや、鈴木さん、あの、ホンダのキャラをちょっと語っていただいて、わかるわけないじゃないですか、バカたれでもなんか、はいね、好きな人は好きな人なんとか場所みたいなさあ、チカちゃん対アベビさん、これはだからちょっと待つ感じか、やっぱりリードした方が有利なんですかね、まあ、待つ感じなんですかね、あーあーなぜか当たるアベビーこそ打ちどころがいいからな来たぞ、福山さん、はい、アベビーさんに竜で行けます、勝てますいや、行けないね、行けないですか、あ今度、また来たぞ、ちょっと今ネタっぽかったぞ、さあ、チカさん、冷静になってほしい、またちょっとあるぞ、いやー、やっぱり強いですね、しかしアベビンさんか、
さすが。さあ、そして、最後にペコさんのこれ、アベビンさんがダイヤ何でしたっけ、ゼロ 2万分の1、ゼロ2万のアベビンさん2万分の1してるんですかね。これ勝つからな、アベビンさんは結構よく言いたい気しますけどね、はい、しかしもうこのジャンクハード一発でもうエスティですから、はい、あ、ちょっとありそうだ、お、うまいぞ、踏んじゃったぞ、取りかごに行ければ、スペースも取られちゃうんだな、これが。うわー、3回踏んだな、体力がまだ半分ありますからね、きれい、打っても4回目、いいリズムだぞ、ペコエステ、あ、いや、しばらく、体育完璧、来たか、おー、あー、ここ、やめだ、あー、嘘もあるぞ、うわー、うまい、マジうまい、なめみんなも最後まで、なんであの百列食らったんだろう、なぜ勝てる、すごいな、これやまずぞ、飲まれてるで一気に負けるぞ、さあペコさんに切りリズムを、そう、ジャックハードからうますぎる、ハード追ってここ当たらない、あ、歩いてくるしかしダイヤスワレ完璧だぞ、で、ここ落ちないな、あの剣さあ、今度はまたか、はい、これくるぞ、でもプレッシャーありますね、やっぱね、あそこからしかし、でもペコさんも勝利できたもんね、うん、あ、まあ、福山さんと違っていやさあ、ここは一気にだぞ、うわー、また歩いてくる、さあ、これアメピン様来るぞ、さあ、エクスカレーも今度は使ったぞ、あと言ってペコさん、端っここれは読み負けると死ぬあるぞ、もしかしてペコエスケめげない、癒すってこれまずい、あ、ちょっと見えるぞ、しかしズンズン来るぞ、また歩いてくる、ありそうだな、SK ありそうだな、このまま行けば、うん、あるぞ、このまま行けば、今度アメビンさん10秒切って、うわうまい、今のダイヤシリーズ、アメビン、やばいっすね、2万分の1引きました、アメビンさんフリーズだ、フリーズもじゃあ俺だ、いや、ただあれ聞こえないかな。さあ、あれマイク、あ、聞こえてます、ちょっとでも、お待ちください、音が出てない、さっきもらっちゃったんですよ、これさっきはこれで治った、一応出ては出てますね、あー
お待ちください。ちょっとそっち上げてもらっていいですか。今出てはいますよね。出てますよね。うん、もうちょっと上げてください。上げてください。出てない、全く出てない。今ですね、あ、こっちも取れましたね。出ましたね。そろそろ限界だな、うちの設備も。断線みたいな。配信マイクは入ってるの分かってました。すみませんでした。恐れ入ります。大丈夫ね。はい。では、はい、安倍美さんは試合？あ、ここは、はい、後ろのケーブル一回抜いて、太い方を一回抜いて差し直してください。電源が落ちてるとしたら足元っすわ。あ、これかな。あれ、もう少々お待ちください。あ、着きましたね。お、さあ、ちょっとこちらでは今トーナメント表が見れない状態なんですけど、ニカさんが今直してますので、破天荒さん、シノさんがよろしくとおっしゃってました。はい、申し訳ありません。もうお待たせいたしました。これ どっち勝った？これ阿部敏さんの方。阿部敏勝ち。いや、勝ってないんかな。20万対0なんで勝てるはずはない。阿部敏さんが負けてるの見たことないですね。破天荒鈴木対福山手、はい、さあどうなる、どっちが出る。お待たせいたしました。はい、どうぞ。スタートしてください。はい、これが準決勝の最後の試合、準々決勝か、ウィナーズ準々決勝です。今日珍しい人多いですね。そうですね、はい、破天荒さんがもう一回トーナメント貼っときます。さあ、足払いから中ボス、破天荒流がいいですね。勢いがある。中ボスがいい。そう、ダルシムね、中ボス使います、はい、ダルシム戦ガンガン。おー、あっと、これは安い。これはエクスパーの動き、これきつい。ヘランネダシックはぶっ放したらですよ。これはあれいいですね、テさんの最後立ち台系、うん、相打ち OK みたいな。そうですね、あの体力になれば全然全然と。タッチコーキックも、はい、相打ち OK とはいえ、はい、ファイヤーでこかされるとちょっと具合悪いので、まあ、最後の最後に取っておきたいですね。さあ、ファイヤーからミスってしまった。さあ、そう、そう、さっきのあの龍の中ゴスも近いとすぐダルシム投げ返し。そうなんですよね、あの位置良かったですね。だから2段目の距離だと、はい、ダルシム側逆に見ちゃうので、おーゴス、まあ合ってる合ってる合ってる。まあさあ、太陽太陽。さあ、鈴木鈴井つ、はい、次の試合、小手2回転対アゼグリグラです。さあ、鈴木さんはいつもきつい相手とやってますね、ほんと。結構この体勢やってますよ。うん、まあ、どの体勢もやってますけど、ね、鈴木さんのダルシム戦は結構すごいんですけども、はい、ちょっとね、押しが良いところがある。
この組み合わせはなんか技術というより、はい、圧力で戦う組み合わせなので、こういうのはやっぱりポニーさんの方がうまいかなとは思いますね。プレッシャーかけて全部もごっそり持っていくみたいな。そう、プレッシャーに負けて相手が手を伸ばしたところを狙っていくぐらいの、はい、あの対空とか食らって、はい、それが地上ヒットだった場合前入れっぱなししますからね、割と。こういうことですね。鈴、いつ鈴、うわこれでもね、ダンシムがプレッシャーかかりますからね。さあ、インフェルノ、ケーラリ出ないと負け。さあ、手が2たで11チームが、これはなかなか、はい、頑張ってますね。いいですね。はい、では、小手2回転対、はい、アゼ・グリグラやりましょう。はい、あ、はい、そうですね。さあ、ワンピーに固定下がっと2回転です。福山さん、戻りますか？さあ、お帰りなさい。さあ、次が、はい、アゼさん、グリグラさん対さん、はい、小手さんと苦手さん、はい、いや、福山さん最強じゃないですか。何ですか？いや、僕いつもね、大会こんな感じなんですよ、はい、強いんです、出ないから、いつもいつもね、相手がこう、うまく勝ってくれてるんで、相方が大体勝つんですよ。そうですね、もう先ほどはもう、ね、もう全部手さんにおんぶですよ。福山さんも、今日いい感じですよね。今日勝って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 って。DJ にしか負けてませんので。いやでも良かったですよ、DJ 戦。ね、開幕飛びからの投げで。いやいやさあ、ワンピが決まったぞ。決まりましたよ。さあ、どっちだ？はい。小手さん対裏切りの阿部さん。まさかの。また二人抜いた感じか。はい、もうどうやって。さあ、で大丈夫です。はい、先ほどもありましたよ、ガウリサガト。いやー、こうなると、しかし今回遅いステージですのでね、そうですね、どっちが有利になるんですかね。どっちが有利になるんですかね、おそらくね。そうですね、両方見るっていう、いいタイガー。まあ、打たせて落とせればやっぱりサガトになるでしょうけど、ね、はい、そうもいかない。この、はい、ここうわぁ、来ていた人だぞ。カズ君だね。ダブルサマーじゃないね。はい、そうです、今コテイさん対アゼ君です。タイガーが来て、さあコテイさんあと飛ばしたいぞ。あ、珍しい。さあ、このリードでかいぞ。精度高いんですけど、ちょっと動きが良くない。あ、ここまでいるぞ。飛びますね。さあ、もう こうなると阿部さん、やわ、出ないぞ。ここは確定、ここは確定、ここは確定。まあ、打ち取っていく。ちょっとタイガーが効かないな。ウルガズで、もしかし、勝ち、まだあるか。一度とあるな、ここはこっちと。いや、途中からね、あの、小手下がっても、ちゃんと球出るようになったんで。そうですね、やっとペースが戻ってきた。多分ね、もう分かんないですけど、アッパーカットのミスがちょっと響いてたかもしれないですね。さあ、さあ、これ端で開幕預かり取ったぞ。はい、風くんが2月に一発でいいよ。ここトニック手が踏まなければ、うますぎる。いや、今のはいいスパコ、うん、最大かと思われます。さあ、アゼチュー、アゼチュー、うわ、パカット。よく飛んだけど、おお、大パン、小手さんと、小手さん、うん、ちょっと勝負の決め手はゼロサイドでしたね。しかし、これはちょっとグリグラフェイロン、サガッパーやってるぞ。大パンからいって、大キックからいって、さあ、早くも、はい、出会って4秒で右足。もう
パコンで、ね、もう来たぞもう打たない。さあ最強の小手さん、あとちょっと出だしたぞ。強あるよ、もう球が速い、うまい。さあここで、あ、狙いがはい、ここからもう一回、ここはあえて打たなかった。最後にスパコン使えるか、来たか、狙いがこっちも狙ったぞ。あ、怖いな。サネックは、ね、全然回避なんですよ。おぉ、5位に行ったグリグラさん。いやー、ひりつきますね。バカッと行きたかったっすね。さあ、今度踏んでたぞ。はい、待って、うまいぞ、はい、うまい。やって上から行くか。ここからは、はい、来たぞ。やばいよ、これは。いや、ちょっと5位に来たぞ。新キャグリグラフェイド、敵は取ったぞと、はい。さあニカさん対グリグラさん、結構見るカードですが、さあ2回転バイソンが黄色でなければ勝てる、はい、さあここからが大足って投げて、ここ相手受けに取らなかったもんな。前入らなかったけど、来たぞ。さあ、レッグ、うわー、ナイスセット。さあ、よく割った。少しね、ストリグラさんも冷静だ。投げて、ここはいかない。うわー、これは厳しい。やはりグランドが物を言うのか。さあ、2回転3リーチ、またグランド襲ってくるぞ、はい。グリグラさんが、いい瞬からの、投げて、見たきたぞ、ピアー出よった、最強だった。3本目ありますよ。さあ、いいですね、大パンから、はい、ここはヘッド。いや、息を呑む展開、しかしグランド強いな。さあ、どうか転ばしたいが、やっぱりね、こうなるとね、クレイジーワールド、バイソンだったわ。さあ、来ますよ、阿部ビン対福山、話してた同士ですからね。僕はすぐ負けちゃうかな、福山さん成長してるし。はい、ギル・アベビンが2ピガーです。2ピガーです。アゼグリグラ…ん違うな、福山手が1ピガー、ごめん、間違えた、うん、アベビンチーム1ピガーだ、失礼しました。さあ、これが準決勝2試合目。準決勝セミファイナルです。さあ、ダルシム、リュウ・ホンダ対ダルシム・リュウか。あの申告なしで座っちゃっていいです。はい、じゃあそろそろ決まりました。はい、いっせーのーせ、まあリュウ・リュウでしょうね。これは福山さんが阿部ビン戦自信なしと。さあ、それでは準決勝やっていきましょう。今日は結構長いですね。ルーザーもスタート、いえ、そう、もうちょいです、もうちょいです。おー、圧倒していく。そうですね、情報がない相手に対しては
自分から圧力をかけていく。福山龍もその辺がしっかりできている。相手はギル龍、この方は立川対戦会によく来ているという話。大きな大会でも玉か、あー玉は遠いね。大会2回目、さあ福山が荒っぽい荒っぽい、うおーっとタラちゃん投げ、どこのサードだ。さあ大将阿部敏一人でいいと言わせたくはないぞ。ここまで福山もなかなかいい動きをしている。開幕100巻許して100巻もう一丁めくりからごっつぁんチョップ、もう半分ない、6割ぐらいない。さあ踏ませたが、こっから波動だけで死んでくれる人ではない。このすごい遠い間合いでのジャンプ2キック早出し、あれにみんな騙されてますけども、結局あれも歩いてダイヤシャーいけるんで、そのうーわ差し返してくる、おお確定取った、が仕込みができない、裏に頭突きテクいな。阿部敏のスーパーテクニック。さあ福山気寄らないでいきたい、間合いを取りつつも行けるところは前に行った方がいいんだが、阿部敏のまか不思議な攻め、ダイヤサイクしっかり。さあこの間合い、うおっとうおっとからの頭突きが、なんで最速出てんの、出ないと思うんだけど、あれうおいった、福山リーチ。おっと竜巻、おーしっかり波動を重ねて、うん怖い怖いよ、この飛びがうますぎるんだ。勝負頭突きガードした、空達逃げる、ファイヤー燃やす、離れているので福山ペースだぞ、うまい減る、これは無双で死ぬ、無双で死ぬ、勝利、真空抜けた勝利は1位、熱い、あれは引きつける余裕がなかったですね。さあ開幕ファイヤー動かして、これは陣取り合戦的には福山リード、うわ頭突き刺さったからの画面端でもう半分ない、この火力、これが女の怖いところ、投げ返した、真空使って、おおうわっ結局、いやしかし福山相当踏ん張ったぞ。テーダルシム、これを見てもちろん奮起するでしょう。これに勝って決勝戦に進みたい。しかし阿部敏の絶望のダルシム戦、開幕頭突きにスライディングが一本負け。さあ対応、あっバババトリル、うまい投げるピオル、あピオル前に死んだ、すげえ。テイダルシムも一皮抜けてる感がある。これは内角、今のブラストは割り込み100回読みですね。うまいうまいうまい、これは完全にペースを握っているが、うまい、あとちょっと、阿部敏の大飛びを落としてテイダルシムが初めて勝った、初めて勝ったらしい。さあこれでは、そのまま 2P にいてください。ありますよ。
はい、それではまず決勝戦やっちゃいましょう。私たちがワンピガですね。あ、こんばんは。福山手さんが、はい、ルーザーズの勝ち抜けってことですか。はい。で、ウィナーズは、あ、というわけではない。今ウィナーズをやってるんですね。今ウィナーズの、はいはいはい、今ウィナーズの2の2やってる。や、はい。先方は、はい、決まってんのこれ。はい。これね、もういきなり出したもん勝ちなんですよ。出したもん勝ちなんだ。さあ、福山県選手強かったですからね、東西戦。さあ、これはルーザーズの次の試合はクリックができない、俳人とチカさんですね。はい、俳人チーム、チカさん、はい、さあさあ、これはいきなりロングトーナメントトゥデイ、イエス、はい、ザッツオーライですね。さあ、スローな展開だけど、体力は波動拳体育、悪くないですね。いいですね。あとは真空、なんとなく、あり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 、いい判断です、福山さん。さあ、これは、あと、危ないところ、波動拳、波動拳、波動拳、飛ばない、男気飛んで、もう昇竜拳も台足も届かないだろうっていう感じのサガットの前飛びに対してはロケッティアで対空ができますね。さあ、シンク溜まった、とりあえずどっかで打ってもいい。おっと、死ぬやつ、これはさせない。まあ、ゆっくりね、ゆっくりゆっくりいきましょう。焦らず、焦らない。これはしっかり福山さん。さあ、2回転さんが、勝てるんでしょうか。絶対に負けないと。さあ、2回転が、はい、オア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 。いいファイヤーですね。うん、うん、よ、何もしない。うん、うん、うわうわうわ、終わり。これは、はい、こういうことだ。でもオア来てるってことは、はい、昇竜拳が当たるってことですから。あーあー、あれは強いよ。昇竜拳は無敵だってコメントあるけど、あのヘッドなんですかね。ヘッドはヘッドの方が無敵が高い。お、うまいぞ。厳しい。負ける気がしないと2回転の。なんでしょうね、こう、はい、技のばらまき方なんですかね。難しいですね。難しいですね。バイソン戦一切わかんないから。何も、でもね、川又さんとかね、ウタちゃんとかね、すごいっすよ。どうやって追い込むんだろうみたいな。ね、さあ、いいライスラだ。さあ、テさん、頑張ってもらいたい。結局ね、はい、結構ジャンプしてくるんですよ、バイソンって。来ますね。そう、あの割とね、要所ジャンプなんですよ。流線でもこういうとこ、ね、よくジャンプしてきますよね。いいドリルだったが、あ、うわ、やばいのが入った。割とある短波、割とある、ありよりのあり。さあ、ファイヤー、信頼と実績、台足置いておいた。どうですか、ドミニティはこうダルシム使うでしょ、うん、この火力がムカつくでしょ、バイソンの。やばいなっていう。あと逆転が難しい。流れるように勝ちましたね、はい。じゃあウィナーズ勝ったのがコテさんですと、はい、2回転さんのチームですね。じゃあルーザーズやるんですか、これ。わかんないけど、ハイジンさんと近藤、チカとペコ、聞こえた？
聞こえたら来てね。じゃあ2回転3勝ったんでもうずっとやってください。あ、トニピありがとうございました。いやー最強のバイソン、はい、廃人近藤対チカペコやりましょう。廃人近藤 1P 側、チカペコ 2P 側です。ペコさん試合です、よろしくお願いします。次の試合呼び出します。はい、エクスパームナーリが 1P 側、この次ね、この次ね。そして破天荒鈴木が 2P 側です。先方は申告なしで座っちゃってください。いや、これはみなずルーザーズの勝ち上がりを待つ、しばらくかかるよ。はい、それでは申告なしで座って結構です。始めていきましょう。結構押してますのでいいですよ、スタート押しちゃってください。はい、なるはやでお願いします。さあ、え、ペコさんと今聞こえました。マイクなしですごい規制のような。え、ペコさん、ハイジン流は予想外、ペコ流、ペコエス君が先方で出てきた。さっきも先方でね、似たてしてますからね。これでもあれですよ、ハイジン君もここでプレッシャーで勝つっていうか、大会で結果を、うん、そうそうそう残してもらいたい。彼はね、防具がマジで、はい、あの心もとないボタンを持ってくるんで、もっと、はい、もっと勝負していい。そうですね、暴れ昇竜も打っていいし、暴れ昇竜を待たれるんだったら次の行動通るから。いや、やっぱりね、まずは優しい、うわ、まあでも、ペコさんはもうもうあとフレージングですね。あとは数えとけばいいやつですね、はい、ここで海人くんなぜゲージを貯めないか、はい、そういうところですね。あー、まだね、そう、ファイアハボーキ当たりました、竜巻を最速で打たない理由がない。あいや、わかります。真空がないと勝負にならないです、はい、さあ、近藤バルドグ、そうですね、まずはプレッシャーかけないとね、いけませんよね。プレッシャーに負けすぎですね。あとはやっぱこう全体の組み立てですね。やっぱり性格が綺麗で優しいとこがね、まだ出てるんで、そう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 、そう、置き攻めで殺せねえとか、そういうところですね。僕はもうガンガン飛び込みたいですね。僕はこの SK に対してでも、はい、勝ったためしないんで、ホンダは。さあ、コンドバルの舞台、ペコ SK、これはいい勝負ですね。だーうーわ、早すぎる、早いっすね。ちょっと老人にはきついですね。さあ、ダイヤスが長かった、うお上り強パン強い、読み合いがよくわからねえ、上り落としちゃんと出てる、ダイヤス確定したが、この後落ちるがない。よ、うまいよ。さあ、これ見られると厳しい。そうですね、まあ、S 剣はワンちゃんがあんまり、はい、うわもうそういうそういうことやる。あ、これまだですよ、まだまだまだ。さあ、チコさん、これはバルナグ戦はかなり新宿時代から数多くやってますので、僕たださっき何でしょう、近藤さんと、はい、もちろんやってましたね、やっぱやってたんで、近藤バルナグ圧倒的に勝っていた、まあ、戦い方は違うけど、まあ、こういうね、温まってきちゃってるかもしれない。ああいうとこあるんですよ。さあ、近藤さんはいつも至って真面目な、はい、バルログなんか使わなそうな顔をしていながら、こういうことをしていきますから。でもね、福山さんもこんな感じでね、言ってもらうといいですよね。そう、ハイジン君も、うん、そう、まあ、殺せる選択肢を取れるか、はい、福山さん結構取れるか、うん、ハイジン君はちょっと、あ、悪くない。さあ、ここからはこれは、うまいよ、うまいですね。
うわやハイクローだった。あ、これはチャンス。あ、それじゃないんだよ。ジャンプキョーパンが強い。いやー、チカホンダこれはきついぞ。チカさんになんか追いかけらんない。うーさ、ピシッ。さあ、勝ち上がりは近藤ハイジンチーム。はい、はい、エクスパームナーリー試合です。エクスパームナーリー 1P 側、2です。2、ここの数字を入れてください。はい、うん、で、うん、それでポチッと。はーい、 2P 側破天荒鈴木、鈴木さん、鈴木ザンギ試合です。いないから破天荒さん一人チームになるよ。鈴木さんいない？いや、じゃあ破天荒さん先方でいいっすよ。二立てすりゃいいんすよ。二立て、ザキーン。さあ 1P 側がエクスパーデュー、そして 2P 側が破天荒。この組み合わせはよく見ますね。これは正統派対独自の、はい、独自の進化を遂げた、はい、ガラパゴス系流。さあ、というかもうバンアジス血眼とかそういう話ですよね。アノマロカリスみたいなのが襲いかかってきますから。おっと、さあ破天荒もここから逆襲。ここからありますよ。このね、下がっていく竜が連続です。またいい対応できますよ。対応いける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 。対空勝利出ねえから。ないないない。うわー、ここの打ち返し、すべて感覚。しかしそれが当たっている。この辺がエクスパーの強み。さあ画面端、出なかった。こういう何でもない飛びですね。こういうのを落としたいところ。はい、いいぞ。いや、中国に竜巻、うん、あれ勝つんですよね。中国が下段になったところで浮いちゃってるから。さあ、鈴木ザンギは、はい、来ないとやばいぞ。あーっと、ダメージは破天荒。ました。さあ、これはエクスパーがゲージを溜めつつ、いつもの画面端に陣取っている。さあ、アベントは詰め寄ったが竜巻を食らって、これはアベントあと一発だが、ここは怖い怖い怖い。ああ、当たっちゃう。発動しました。鈴木さん帰った。鈴木さん帰ったので終わりです。あ、代打をオクトパス、あ、なしなし、はい、終了です。終了。鈴木さん帰っちゃったから終わりです。はい、次の試合、マキリバイパー対コマカネコです。マキリバイパーコマカネコ、コマさん2ピガです。マキリバイパーカネコ、カネコ、あ、バイパーさん1ピガです。はい、ではサクッと始めていきましょう。 S ホンダガイルとホーク剣。次の試合、いろはむー対中島ハルキング、準備をお願いします。はい、お願いします。いろはむー、中島ハルキング、よ、準備しておいてください。ワンピー映像映ってるのはマキリケ。さあ、結構時間を押してますので、ね、はい、ガンガン始めていきましょう。はい、
さあ行きましょう。いなくなるわがマジ勘弁。さあマキリケンタイ、このエースホンダ。僕はまああのホンダ使いですかね、はい、ですけどこうエスト、はい、この前のエスト、あれ正月さんをマーカス負けで倒しました。倒してた。そうなんですよ。いやー、感動した、マジで強くなってる。その前に僕と何十戦かやったんですよ。最初51連とかで51連勝はいはい。でもまあ実際もうちょっといける感じだったんですけどでもそっからはこういろいろ教えないとと思って、でも本当ね、そこから S ホンダ特にもう最高脈の正月さんなのに、ね、ほんとよくやりましたね。そっからねもう X ホンダ戦でもほんとメキメキ強くなって、いやー恐竜で多い、多いですね。さあ駒が大変きつそう。ついさんもうまいが先ほどから横押しが負けているので、あーすいません、邪魔しちゅう。さあ金子大将、先ほどはコンコーバルログを下した。 TBS もあるよ。さあこの組み合わせ、はい、マジ TBS だらけになりますんで、はい、TBS って今何チャンネルですか。やっぱ6なんですかね。昔6でしたよね、僕はその頃からあの1回もテレビを見てないので、何も知らない。なんかテレビ東京が12じゃなくなったって話を聞いて、でも当時あれじゃないですか、新日と前日は4と10とかじゃなかったですか、はい、4ちゃんです ね、 ね、はい。まあ、日本テレビといえば前日ですから。前日ですね。テレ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 。さあ何もなかった。いや、そうさっきの話の続きなんですけど、マーカスと本田健の前に僕ガイルやったんですよ。ガイル健で。でも20何連しちゃったんで、これももうちょっと本田にしとこうと思ったんですけど、あの形にはまる綺麗な戦い方はもうすごくうまいんですけど、ええ、だけどこうそこ完成しちゃったんで野生の部分がちょっとこう、あこれはもう何かしら崩していかないと厳しいですからね。ケンってそういう、おお出ました TPSそうですよね。情熱の大陸っていうんですよ、はい、あれなんで言うんだかわかんないですけどいつの間にか言うんですよっていうことでもう決まったようになってましたけど、あれ小高が言い出してるだけですからね。あーちゃんとみんなってたらまた違った。ちょっとね甘えの高い飛びが最近多い気がするんですよね、はい、さあ TBS 狙い、これも金子がジャンプ強パンを切り抜かれると死ぬぞ、蹴られるぞ、やれ。さあ頑張ってしのいでいる。あるから、あるよ。ちょっとずつ寄りながら波動拳打って、波動ガード、うわー、しかし頑張った。今の裏剣確かに減らなかった、うん、ですね。いろはムー対中島ハルキング、次の試合です。集まっといてね。さあ大の苦手とするフォーク戦、こけたら死ぬ。うーわあっとっと、これちょっとプレッシャーかかってるよ。まあ、これねガイルがマジ難しいんで、フォークはもうシンプルですからね、うまい。さあこれはちゃんとガイルの中足を嫌がってるとフォークが負けるんですよ、はい、あなので中足の場合で、はい、差し合いとかやってやるふりして、はい、出しにくくさせて
トニックの瞬間に前飛び、これですね。おー、カメコがうまい。さあ、これね、僕はいつもね、ガイルでやるときは、はい、サマー大事にしてますね。サマーを大事に、確かに、はい、それだと楽になりますからね。うーわー、これ高め危ないよ。あー、 N コパがだったかな。苦手なライパーを下す、今日金が持ってるぞ。はい、次の試合、イロハム、ワンピガーです。ツーピガー、ハルキング、中島。中島さんもいるね。オッケー、ツーピガーです。次の試合、廃人近藤 VS、次ね、ワンピガー。用意してくださいね。エクスパムナリ。さあ、巻き巻きで。さあ、ムーさんがやる気を持っている。マジか。ここはハルキングがかぶせに行く。はい。さあ、ムーさん、さっきだらしなかったので、ここは一ついいとこ見せてやろうと。同キャラ戦もちょっと寂しかったですからね。うん。まあ、自称全員、はい、ダルシムということで。誰を全日程としてるかなんですけど、はい、まあ多分博士なんですけど、それはありますね。おっと、出ないよ。本田戦が結構できてるんですよ。僕は本田で全然勝てないんで、僕は多分前回やったら980回ぐらいは勝てると思います。さあ、ここは前回やったら980、いいよ。まあ、あれは始まっちゃったらしょうがないので、そうっすね、始まらないようにする、もしくは頑張ってテレポを練習しましょうという。1回目テレポが良かったような気がする。あ、これ来た、これ来たわ。これやばい、今の腹は来てる。はい、ムーさん、今いいとこありました、ムーさん。いや、あの、はい、梅原との試合の記録を塗り替えようと頑張ってるわけですね。先方でいそいそと出てきた割には、はい、あら、まあという感じ。さあ、いろは DJ、大将。さあ、やばいぞ。おお、さあ、いろはさんは、おお、ナイガス。まだこう、近距離の対応が攻められた時の、ちょっと難しいんですよ。そうですね。対空の間合いを完璧にしたいところ。さあ、そこは、あ、うまいな。あそこは逃げパンとかキックとかジャンプの、今のサマーでも間に合った感じはしますけどね。まあ、困ったらキッチューパン、そしてバックジャンプジャックパンという、あれは最強ですよね。もう何も付き合わなくていいですからね、これね。出るのは何もできないですからね、あれ。おっと、相模教官出していた。高めで食らってジャックナイフ、悪くないリターンベースですね。いやー、これはいい対応でしたね。この組み合わせは DJ 側が中足で究極耐久を狙いますので、この場合、はい、中足耐久からめくることで、はい、本田が画面端に追い詰めていても意味がなくなってしまう。ああ、あれが良くない。もちろん、あの、広いところにいればそのまま下がってやつだけ削って終わりですね。はい、結構下がりますね、そう考えると。おお、今の投げが効いた、効いてますよ。今のはただあそこはサマーとか欲しかったですね、ヒロハさん。いや、これスパコンでもよかったよ。いや、あ、そうそうですね、一緒に切ったかな。さあ、エアスラでジャンプ、ジャックパンチで終わりだ。安定のシャガッチュですね。中島がいる、スイカードの一つ。はい、次の試合用意しといてね。さあ、長丁場になってきました。ですね。まあ、このカードも長丁場
これ長いですよですね。終わらせるときは DJ がめくったとき必要ですよね。はい、あ、ゼニダルシムは今もういないですね。あー、今のスカッタ、これは草くんのコメントですか。はい、ムーさんが来てるのなんで草くんいないんですか。さあ、いい飛び、いい飛びですね。さあ、これ DJ としてはここでちょっと端っこで持っていきたいけど、ね、この体力差になるとムーさんプソキックの H だけで終わっちゃうので、しかし回転がちょっと中島さんの方が早かったのかな、うん、で DJ も TBS 狙いがいっぱいできるので、ジャンプ強キック、ジャンプ中パンチ、はい、あの上向いてるジャッキック、あ、わかりました、はいはいはい、あの辺で、リストアップは全部潰せるんで、あ、これいいよ、やばいですね。さあ、これ終わらない、トワトワ重ねて下がりそばと、はい、安定感を重視。さあ、ここで中島さんは、さあ、しかしこうなるとお見ないスライディングが強い、強いっすね。下がるスポットに相打ちだったり、下がる前に当たったりという、そうですね、はい、そういうのが狙えるようになるので、リードを奪ったら本当に DJ 側の方が分がありますね。分かります、そこも、うん、ガイル側は陣地を捨てれば、はい、下がりながら戦える。さあ、ここでお互いちょっとごちゃついたよ、DJ が、はい、回転良くなってきたよ、ムーさんの命の灯火を復活させようと頑張っている。はい、まあ、いろはさんはね、自分でムーさんを指名したんで、悪くなかったが、中島が競り勝つ。先ほどからいい試合をいっぱいやっている。ハイジン近藤、ハイジン近藤ワンピガです。スーピーがエクスパームナリ、エクスパーいる。次の試合、コマ金子対中島春キング、すぐ試合なので用意しておいてください。ちょっともう巻き巻きで、はい、スタートまではお願いします。押して座っていいですよ、押しちゃって、座っていいですよ、早く。ちょっとスタートだけしちゃって、はい、スタート押してください。さあ、ワンピー側ハイジン、ツーピー側エクスパー、この組み合わせも東西戦でよく見ますが、かなりハイジン君が負けてる気がする。ハイジン君、本当ここで男を見せてほしいですね。さあ、ではね、あの場合に、はい、真空持ってたらこのレベルだと 100% 飛ぶんで、はい、落とし続けるだけです。真空も結構隙ありますよね。ありますね。6フレとか誰か言ってませんでした。 6? そういうのはどういうのか、僕は全くわからない。6? もうちょっとありそうな気がしますけどね、まあ、あの無敵がかなり長いので、はい、後ろにいたら余裕で攻撃が当たる、そういう感じですね。ただ龍の場合、第5スル狙おうとすると、はい、結構投げちゃいます。投げ無敵の方が先に切れるっぽい。あれ、これ、さあ、完全なるエクスパーペース、ハイジン困ってる。これは川俣さん、見てる？だ、あー、やっぱね、めくり慣れてないですね。あそこはめくり竜巻か、うん、あの地上のファイヤーハードが最近上手くなってきたので、はい、あとはもうめくりの精度とか上げるだけで相当強くなるじゃないですか。店長とかね、かっこいい動きを見てほしいですね。店長ね、店長の疑惑めくりすごいっすね、すね、最強ですよね。さあ、今度ここまで勝ってますね。金子ガイルに1杯だけ残り全部勝ってる。あ、これ確かね、
エクスパーさんはバルログふざけるなって言ってますね。よく言ってますけども、これはふざけるなですね。気持ちわかるよ。バルログは簡単って言ってますから。ひどい。当たんないんだ。起き上がるのが早いから。先に飛んでますよ。まあ、明らかに。さあこれ地上でも空でも何でも いけそうですね。さあ、おーっと、すげえ。さあもう一丁。おお、その竜巻がやりやすい。やってしまった。でもいい昇竜出るじゃないですか、エクスパーさん ね。あれなかなか出ないですよ。今のは両方とも表でしたね。表入力のままなんですよ、ね。はい、さあムナーリ、はい、辛い相手と苦労人ですね。ムナイツ、でもこれ帝王ですからね。僕はいつも言ってる D サガと S サガの後に出たスパコンがついてるっていう、ね、本当のサガと、はい、なんで今の。あーでもあの体育やばいっすね。うわームナーリさんうまいけど近藤さんもうちょっとこううまく当てていかないと、うん、まあでも、はい、今日でいけますね。そうですね。さあ VS がガードする。ガード方向分かっていたっぽい。はい、おお、さあこういうのが爪が取れて何枚だろう。もう一丁詰めなくても、詰めなくても関係ないかだ。やりに行った、やりに行った。さあ勝てば長く楽しめる土俵のルール初歳。さあ無意識の画面アスケープ、全然わからん。あ出てるのに。あー最後の一発になるか。うおー残した。うん、ありそう。うわ、さあ今度勝利。惜しかった。いい試合になりましたね。はい、次の試合コマカネコ、コマカネコ対ハルキング中島です。コマカネコ 1P 側。さあスタート、もうおっしゃってください。さあ先方はガイルガイル、ガイルエソンダというガイルエソンダですからね。配信チーム次も試合なんでギリギリ無理かな、厳しいね。もうこの次の試合なんです。さあ中島対金子、黒い方が金子、しょうがないですね。さあこの試合しかし長くなりそうだ。やばい、長くなってる裏で、うわっめくり入れたの金子。投げる、これは受け身でしょうがないというやつ。よく逃げる。この裏では近藤バルドの新幹線が、そうですね、上の初の時間が上の初のですね、どっかの演歌みたいな。はい、演歌ってみんないつ覚えるんですかね。演歌はみんないつ覚えるんでしょうかね。覚える、はい、知らない間にカラオケで演歌をみんな歌ってる年齢になるっていう。いやそんなことなくないですか。僕も一個も分かんないですよ。さあ相打ち。さあ今度はちょっと中島さん優勢。おお、わお。さ
さあお互いアグレッシブに行きますね、はい、さあ今投げかな、中島リベンジ、うわー切った、ナイス様、金子が勝つ、今日金子超嬉しそうな顔してる、ずっと嬉しそうだ、そんなにヤバいんですね。さあ金子がいる対ハルキング、はい、これピヨったらヤバいよ、ハルちゃん、これはハルキング注目ですね、ちゃんとうまいからね、ハルキングはこの見てくれですげえ丁寧系です、丁寧ですね、うわー今のは完全に逃げられましたね、強弱感じゃないと、はい、ないサブはたまんないんですよね、おお、サブが入る、さあさあ、これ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 、足の中トネピー、これをやるんだってね、精神ね、そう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 、うん、はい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 こういうことですよね、ミカさんね、ふがふがっていけました、半分じゃ済まないですから、これはい、2分の1を1以上で死ぬんで、 やっぱり五分でしょ、そうなれば、いやなればっていうかもうガードさせるだけでいけるんだからチャンス多いですよ、中村さんはもう得意ですね、そのほんとそこに持っていくのが亀王ですから、あれうわっ、さあハルキングペース、金子の手がちょっと止まっていたが上りが効く、わあどうなる？で、ああ、耐えた。心髄度が高い。さあ次よろしくお願いしますよ。金子超嬉しそう。じゃあ配信チーム試合でーす。あぜぐりぐら、あぜぐりぐら試合でーす。急いでください。アゼグレギュラー 2P 側急いで急いで、近藤さん新幹線ピーチなんで、はい、うん、はい、決めて冗談抜きでマッハで先方なの、いいんだけど、これ粘ってると近藤さんが途中で帰ることになる、はい、さあアゼがいる、次の試合も呼び出します、コマ金子対ギルアベビン、さあアゼが、はい、今日なんかガエルが結構勝ってるイメージですね、そうですね、残ってますね、おお、なんとかリバース、さあ配信竜はそろそろこの辺のラインを越えたいところ、そうです、先ほど言いましたが、はい、ファイヤー波動、地上は非常に上手くなった、そして対空も出る、表は上手い、そうなぜ殺せないかというと火力が低い、火力ね、川又龍に憧れすぎ、あ, あれはね、あれ脳内しか脳内ね、もう机上の空論に近いものがあるんで、さあ今日1勝もしてない？ライジンか、さあちょっと近藤任せ、ね、今日はねチュンリーいないんですよ、あ面白いですね、もうチュンリーでいい、珍しい、さあ近藤バルバグ、アゼの他に新幹線とも戦わないといけない、はい、で上の発は30分って無理じゃん、30分22時半に上の初って言ってたんですけど、絶対無理ですよね、なんだこれ超勝ちたい動きしてる、超勝ちたいやつ、何回投げたんだお互い、投げる投げが違いますからね、バルログもさあ、風の無理くりっぷりが
本を通している。が、投げに行きたすぎて、はい、あの、したためがなくなってましたね。普通の飛びが落ちなかった。あ、亀になってる。さあ、アゼなのか亀なのか。おお、見えてるの。おお、おお、減りましたね。マジか。さあ、近藤ワルドグ最終新幹線を逃せ、逃した上で負けると最悪のパターンですね。そうですね。わさあ、阿部がぐちゃぐちゃしてる。ここまで見たときないな。しかし、リリーを奪ったら待とうというこの機会は全然世界チャンピオンと思っていく。さあ、阿部中だ。マジか。じゃ、近藤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。お気をつけて。ただいま24分です。大丈夫なの。あんまり。あんまり。じゃあ僕ですね。はい、コマ金子ワンピー側でーす。ギルさん、ギルさん、ツーピー側でーす。コマ金子ワンピー側、ギルさん、ツーピー側。さあ、サクッと始めましょう。コマ S ホンダ VS ギルリュウカ。さあ、これで勝った方が先ほどのアゼグリグラと試合です。さあ、長丁場になってきましたが、なっていますが、久しぶりの2時間オーバーですね。ダブルギリやりすぎた、申し訳ない。さあ、ギルリュウはあまり情報がないが、どれほどの熟練者なのか。コマ S ホンダがはめていく。とにかく減る。ジャックパンチのダメージ後で見てください。すごいですから。うわたまたま張り手、これはやばい。何もできず。さあ、コマがいい動きをして、さあ、大将の阿部ビン、これですね。これはおそらくは S ホンダ有利じゃないかというところがあるんですが、うわっうわっ。さあ、まか不思議、 S ホンダの頭突きが強すぎる。そして立ちジャクソンですね。この技が肝。さあ、おおはは、あのジャックパンチは、頭突きがダメ、借感がダメ、鬼武装がダメという、そういう技です。若干はあれガードできますね。さあ、今度はアベリンの破壊力が来ているぞ。頭突きが当たって張り手。さあ、下がり張り手に対して頭突き、頭突き、アベが速いぞ。アベリンの猛攻、うわっ。アベリン乗ってきた。最後は張り手の頭突きの位置、かなり解説が難しかった。そして本日ノリノリ金子ガエル大将、アゼグリグラチーム、次ワンピーガーです。さあ、金子、ここも勝ったら相当すごい。これ勝ったらすごいぞ。あ、いい位置になる。ガイルのバックジャンプ技は非常に弱い。もうちょっと下に強くてもいいと思うが、うわ
かゆいところに微妙に手が届かないのがこのキャラの魅力の一つ。さあみんな様子見がうまくよ。おー正解を引き続ける。しかし金子もいい動き、単なる対応ではなくいろんな技を使い分けていく。あー高すぎた。あーやばい無理さすがアベビン、アベビンさん連戦です。アベビンチームが 2P 側ですかね。どうぞ始めてください。残すところ 1,2,3 試合です。もうちょっとだけお付き合いお願いします。今日は人数すごいな。入っちゃった人もいける、それでも20人オーバー。さあ 1P 側グリグラ、アベビン本田下げていく。対するはギルリュウ。ここまでアベビンにおんぶに抱っこではあるが、なかなかいい動きをしている。この辺で一発勝ちたいですね。さあごまかし投げ、ああいうのがヘイロン側は本当にうまい。うわ一瞬戦撃、あの表裏ができるのってこのゲームだと他にいないっすよね。さあ大将アベミン、この力強さが尋常じゃない。おおこれは死ぬか。うおー対応さ、ユリグラよくピオラして、そこから正解、完全の正解を引いた。さあアベビンといえば悲しいコエモンと死ぬほどやっていたプレイヤー。おーっヘイロン戦は知り尽くしている。イージーピージー、ごっつぁん用意してる技がすごい。ズーツキピオル、まあしょうがないですね。ズーツキもう一丁下がりながらゲージもため切って、さあワンちゃんアッパーレッカ全乱ヒット、支援ガード。いやいやいや、これはでもギリギリ困って下がってしまったわ。スリージャンクを守り出る。さあ大将アーゼガイル決まれるか。先ほどの金子とは違うところを見せてくれ。出てる、あ、ごめんね。まあね、ガイル使いも竜使いもアビリン戦はあと一歩のとこまでみんな行くんです。その先最後の読み合いがマジでやばい。うまい、アビリンが取りそうだ。おお。おお、アゼのドヤ顔、これ見ましたよ皆さん、ドヤ顔してますよ。ジャパニーズドヤですから。さあアゼガイルがいい動き、 TBS 痛い。さあアゼペース、無双スーパーサマー。うわーうわ、いや
今の中盤様は素晴らしい、よくやったな。さあそれでは、アゼチーム 1P のままで連戦です。はい、終わりです。ありがとうございます、うん、いえいえ、ありがとうございます。福山手試合です。福山手試合です。福山手が試合、2P 側ですね。まあダルシムいますからね、ガイルが難しいですね。さああとちょっとで終わりですよ。では座ってください。さあ福山が先方ですかね。やっぱダブル意味長いな。次回はやめておきましょう。さあ 1P がアズガイル、 2P が福山龍。さあこれはアズガイル先ほどの試合、もう今日のベストバルともいいかもしれない。さあアゼペース、アゼペース、福山どうする。あっと踏ませた、投げるよね。この後中足、中足グリーン。さあ裏剣ちょっと安いか。そうあくまでも地上、うわうまい。ちょっとひよった、止まった、うまいな。さあアゼ絶好調。これがルーザーズファイナルです。アゼグッゲームス GGS。まあ、でもさっきバルログ戦も諦めてると思いきやぐちゃぐちゃにしてますからね。英語でぐちゃぐちゃってなんて言うんだろう。だ Good games。 おっ、まあまあまあ、まあ、今スライング手がやる気にあふれている。ガードにある、あの技いいなだ。まあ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 仕事したから。さあルーザーズファイナル、ルーザーズファイナル最終戦。ウィリー・グラファイロン対テイ・ダルシム。痛い、ピオルデッカ・シンク、うわっ、スライディング対空に最大を狙っていた。マックスダメージコンボ。さあグリグラの動きがうまい。うわちゃん、こうちゃん、こうちゃん、うまい。うーわー、インフェルノ職人現る。さ
ドになるか。ドリル突っ込んだ、しかし確定取れず。手前タッチから投げてテレポート読んでる。おっと明生今のファイヤー効いた、かなり効いたぞ。足が速い。さあどうする、グリグラが詰められて、いやいやいや怖い怖い。うわレック掴み返す、勝ったのはテイダルチーム、よくやった。さあそれでは決勝戦いきましょうか。はい、それではちょっとマイクお願いします。決勝戦あるよー。気づけば決勝戦ファイナルウィナーズで残っているのは小手さがルール決めてなかったから、ウィナーズ側はどういう得をするんですか。別に特にない、特にウィナーズは得をしないので、はい、ワンピーツーピーを選んだだけと。指定していいよ。はい、先どっち出すのか指定します。福山さんだそうです。さあ、本日9月8日の、VS の土曜のイベント、グランドファイナルはウィナーズ側がコテサガット2回転バイソン、ルーザーズ勝ち上がったのが福山龍とケ・ダルシム、ウィナーズ側の2回転チームが、福山さんを先方に指名して、少しでも小手さんの楽しい試合をさせようというところ。さあダルシムとやるよりはよっぽどいい。ちょっと待って、さあ画面端にいれば、スパコン食らっても大して減らないんでね、まあ、これはこれで、あり踏んはない。さあこれはアドーケン、さあなんか雲行きが怪しくなってきたが、さあいけるのか福山、守れるのか小手下がっと打ってく。ちょっと時間がもう足りないね。さあ昇竜拳が出なかった、狙いは悪くはなかった。さあちょっと待って、アドーケン、まあ、ロングレンジ、遠距離、まあ、龍が有利ですね。なぜなら打ってるだけで波動ゲージがなんか溜まる。これも当たんないからですね。下がる。さあ対空波動からもうゆっくりやるプランっていう感じですね。でこのそうですね、さっさと入ってほしい下下が下タイガーに対して、こっちもじゃあ打つよっていう感じで、まあ、この辺りは予定調和。さあ福山龍がゲームプラン、もういいですね、もう球打つ必要一切ない。なんか危ねえんだけど、投げて足りない時間、これは分かってきた。福山龍が組み立てていった。さあ開幕は上飛んでいる、まさか。まあ開幕サガットが垂直ジャンプしててもいいかなぐらいの感じの飛びでしたね。しっかり低めに立てて3段下がる。まあ体力リード奪ったらもう下がるでいいですね。そうですね、これでいいですね。もう1回溜まると思うんで、まあまあガードでもよし。福山龍が硬いですね、硬いですね、非常に硬い。いいですね、少しずつゲージを貯めましょう。はい、溜まりそう。さあ、さあ昇竜真空もあるから
飛ばざるを得なかったのか。これは惜しかった。こっからですよ、こっから。さあここで勝って錦を上げたい。いつまでもバカにしてんじゃないよと。波動拳さあ踏んで食らって投げて受け身がある。さあここまではでも2回転まだまだ慌てていない。これが人を舐め腐った態度だ。さあ余裕があるぞ。全然逆転できると思っているこの男、でもやらせない。やらせ埋めてきた。さあいいのか。絶対に負けないと自信を持っている2回転バイソン。いやまだまだ1ラウンドだよと。2ラウンド取られるわけがねえんだ。パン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 、スパコン。さあこれができるから1ラウンドぐらいはやったろうかと。さあ福山あと1ラウンド。竜巻相打ちちょっと痛い短波だった。さあこの端々モード、簡単にバイソンの前に近づいてくる。なぜかゲージもたまる。きつい、巻き込んで置き攻め、殺せない。さあ一旦下がる、ファイヤーでこかしてちょっと引っかったけどヘッド。さあ置き攻め、昇竜だった。竜巻当たらない。これは頑張った、頑張ったんですけどね。竜巻は逆に出ちゃうんですよね。あそこで普通の大キックだったら、まあ、バイソンがどっか行って終わりというね、もしくは食らってくれるかどっちかですね。さあエラルシムファイヤー引っ掛けて、悪くない展開。さあ短波だけね、短波だけ気をつけたい。さあ引っ掛けて、ちょっとゲージが全然足りないぞ。これこの短波を警戒しなければならない。あの短波なんですよね。さあ2回転がニコニコ、なんか振ってる振ってる。さあファイヤー悪くない展開、先ほどと同じ感じ。うまいぞ、うまいうまい。ファイヤーモードしっかり継続中。ここから、ここの読み合い、ここの読み合い、ガードを出す。きつい、きつくなってきた。さあいいですね、使ってってどうすんの。ファイヤー打つ、スラスト擦ってるところに短波突っ込んできた。本日優勝したのは固定サガット2回転バイソンチーム。準優勝はテダルシム福山龍チームでした。でどうすんのかはわからない、ごめんねいつも。はい、というわけで優勝しちゃったもんねということで、長丁場お疲れ様でした、ありがとうございました。いつも通りのじや遊んでってください。ありがとう、お疲れ様でした。
携帯の落とし物でーす。ガラケー、黒いやつ、黒いガラケー、なんかストラップがついてる。あ、おばさんだった、よかった。
Thank you.
Thank you.
ー